Mecca Kaaba is the most sacred place of Islam, together with Lumbini, Nepal, which is also the most sacred place for Buddhism. Mecca Kaaba is located at the center of the West and East Poles. The angles from the North Pole to each of West and East Poles are 89 and 91 degrees. Now connect Mecca Kaaba, Lumbini, and Easter Island with a line to know that these three points are connected by a straight line. The error at each point is within 10 meters. I say it again that the error at each point is within 10 meters. The cube of Mecca Kaaba points exactly to Mount Moses in Sinai Peninsula. This means that Mecca Kaaba is located exactly in a position determined by God. Mecca Kaaba is such a holiest of all holiest places in the world. 仏教の聖地、それがネパールのルンビニということになりますが、そのルンビニと並んでイスラム教の聖地、それがメッカ・カーバということになります。メッカ・カーバは西極点と東極点の中央点にあります。北極からの角度は89度と91度です。そのメッカ・カーバとルンビニ、そしてイースター島を線でつないでみてください。その3つの点は真直線でつながります。それぞれの地点での誤差は10メートル以内です。繰り返します。それぞれの地点での誤差は10メートル以内です。またメカカーバの神殿はシナイ半島のモーゼ山を正確に向いていることも忘れてはいけません。メッカ・カーバはまさに神によって定められた位置にあるということになります。つまりメッカ・カーバは世界でも最も神聖な場所にあるということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。なお、ネパールのルンビニの横軸はですね、正確に右、つまり東方向にはイースター島を示し、そして左、西方向には正確にメッカ・カーバの方向を示しています。それぞれの地点におけるエラーは10メートル以内です。これを偶然というのか、それとも意図的に、つまり計算された事実というのか、それは皆さんの判断にお任せしますが、しかしメッカ・カーバの謎はそれだけではありません。後で詳しく説明しますが、メッカ・カーバのキューブは正確にモーゼ山の方向を示しています。そしてそのモーゼ山はあのレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母ルーブル版の上に正確に表現されています。Thank you.
Hiroshi Hayashi's line theory is a theory that proves that they were created artificially, not by nature effect, by proving that it is impossible that they were created by nature. Here is an example of a line that connects Easter Island, Moria Island, Tahiti, Pompeii Island, Guam Island, Lumbini, where they say Buddha was born and raised up, Mohenjo-daro, and Mekakava. These places are on the same straight line, and you may say that it is just a coincidence that they are on the same straight line. But how many times can you say that it's just a coincidence before you realize it is not? I just wonder. 一本の直線が作る不思議な位置関係を、それをさまざまな方向から検証し、それが偶然ではありえないことを証明しながら、つまり自然によってできたものでないことを証明しながら、それらの位置が偶然にではなく意図的に配置されたことを証明していくのが林浩司のライン理論ということになります。今ご覧いただいているのはイースター島から始まり、西回りにタヒチのモーリア島、ポンペイ島、ガム島、そしてブッダが生まれ育ったと言われているルンビニ、そしてモヘンジョダロ、最後にメッカ・カーバラインということになります。これらの場所は偶然ではありえないという確率で一直線に並んでいます。つまり私林浩司はこれらの地点は意図的に配置された地点であると判断しています。わかりやすく言えば、偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではないと証明していくのが私林浩司のライン理論ということになります。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now. I have got a mail from Mr. Yoshihiro Akita.Kathmandu, Nepal, in which he mentions that he had just come back from Lumbini a day before, and he, Yoshihiro, met a Nepalese archaeologist, and Yoshihiro asked him as this. He asked, why not do four lines from Mayan temple in the center point exactly to the north or west? And also he askedIf there used to be a kind of old rose, or if the lines of present day were created on the rose. The archaeologist answered that there weren't any rose before the temple were constructed. And also he, Yoshihiro, said that he knows the lines.Does not point exactly to the north or west, and he, the archaeologist said, he had no idea why they are so now, since people from the government decided the construction of the temple as they are now. Yoshihiro claims that it is strange.Why they constructed four lines as they are now, four lines which do not point exactly to the north or west. It is said, Yoshihiro says, in Lumbini that the grand plan of the site was designed by Kenzo Tange when he came there in Lumbini 40 years ago. I have no ideaWhy Kenzo Tange participated in the plan? The researcher who had been excavating the Mayan temple was
Satoru Uesaka or Kamisaka, a friend of Yoshihiro's, who had dispatched from the Buddhist Association of Japan. Satoru Uesaka, however, passed away about 10 years ago and the excavation had been suspended now. Mr. Yoshihiro Akita just thinks that Kenzo Tange had something to do with Freemason, though the Buddhist Association of Japan had nothing to do with this grand plan of this site. Yoshihiro is sure that those who decided the grand plan of the site knew the fact I, Hiroshi Hayashi, discovered in the latest video. Yoshihiro writes as follows, I hope this information would be some of your help of your research, for which I thank you very much. Yoshihiro Akita, February the 20th, 2017. ネパールカトマンズ在住の秋田義弘さんのメールをですね、要約すると次のようになります。ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニにはですね、奇妙なランドマークが描かれています。十字形をしているわけですね。でそのランドマークの横線ですね、向かって左側西へ進みますと、その直線はまあ、全く狂いなくカーバー神殿のキューブへと向かっているわけです。反対に右向かって右東へ進みますと、今度はイーサー島へとつながるわけです。つまり、ルンビニのその横線はですね、向かって左がカーバー神殿のキューブ、そして向かって右がイーサー島の中心部へと向かっているということですよね。でこれを偶然というかどうかということなんですね。逆に今度は、逆にと言いますか、西回りにですね、ルンビニからイースター島へラインをつなぎますと、そのラインは新直線に、まあ、カーバ神殿のキューブの上を通り抜けます。エラーは10メートル前後ですよね。まあ、この地球上で10メートルという数字がですね、どういう数字かということは、まあ、皆さんお考えの通りだと思います。まあ、エラーにもならないエラー、すなわち真直線下にあるということです。でそのルンビニの十字形の、まあ、ラインですよね。それはじゃあ真北と真西を向いているかというとそうでもなくて、まあ、1.1 度前後ずれているわけです。で 1.1 度と言いますけども、まあ、私のナスカ理論、ライリー論によればですね、 1.1 度のエラーというのはかなり大きいわけですよね。先方で大きく開きますからね。それからラインにしてもですね、長い直線であればあるほど、ラインであればあるほど、まあ、角度がより、まあ、精密というか、逆に精密さが求められるということになるわけです。まあ、そういった位置にあるわけですね。でこれは偶然なのか偶然なのかということだったんですけども、まあ、その動画を見てくださった後にですね、カトマンズ在住の秋田義弘さんがですね、ルンビニに行ってくださいました。そして昨日ですね、そのルンビニからの報告を私に送ってくださいました。それが冒頭に皆さんにお見せした、秋田義弘さんからの手紙ということになります。でそれを読むとですね、どうやらルンビニというのは最近ですよね。まあ、この地球の時間で見てもですね、ごく最近にできたものであるということですね。で中心部にあるのがマヤ、まあ、マヤのね、まあ、遺跡跡ということになるわけですね。そういうことなんですね。でそれを、まあ、発掘していたのがどうやら日本人であり、そしてその全体像を、その今の現在のね、ルンビニの全体像を作ったのが丹下健三である、まあ、丹下健三が絡んでいたということですね。でそのことから、まあ、秋田さんはですね、丹下健三というのはフリーメイソンと関係があったのではないかというふうに、まあ、このメールの中で話してくださいました。でとなりますと、このルンビニのランドマークというのはブッダの時代にあったのではなくてね、またそこに道があった
あったわけでもないということですね。で、その道の上にラインが決められたということでもないということだそうです。まあ、そういったことを調査して私に報告してくださいました。で、これはやっぱりどう考えたらいいかということですね。しかし現実、事実としては先ほど言いましたように、カーバ神殿のメ、あのキューブとね、それからイースター島の中心とつないだ線はですね、ルンビニでですね、やはり10メートル前後のエラーしかないと。で、先方のですね、その先方ということは、今言いました、カーバからルンビニ、それからイースター島と行くわけですけども、イースター島というのは結構大きな島ですからね、その点をやや上方にとれば、まず、まあ、新直線下に、まあ、そのルンビニがあるということになるわけです。まあ、地球は楕円球体であるがためにですね、今度はルミニとイーサと西回りに、イーサとね、ルミニを西回りにつないだ場合には、まあ、エラーが10メートル前後に収まるということでね、この10メートルをどう考えるかですけども、偶然なのか偶然でなるのかということになってくるわけです。まあ、大変謎めいたと言いますかね。しかもそのラインっていうのがですね、最近できたものでらしいということを、まあ、報告してくださいました。それ以上のことはわからないと、まあ、あったのかなかったのかわかりませんけども、そういうことなんですね。ということで、続く動画をもう一度皆さんに、ご覧いただきたいなと思いましたので、続く動画をこの後につなげておきます。またどうかご覧になってください。まあ、本当にこの地球、あるいはまあ人間社会といったらいいのかな、まあ、本当に謎だらけだということです。それではまた後で会いましょう。バイ。Hiroshi Hayashi's line theory is a theory with which to prove that it was created artificially for some purpose by proving it to be impossible to be created by chance or coincidence. There is one example about Mecca Kaaba, the holiest temple for Islam.林博氏のライン理論は、偶然ではありえないことを証明しながら、それが偶然ではない、つまり何かの目的をもって人為的に作られたものであることを証明する理論です。イスラム教の聖地メッカ・カーバを例に挙げ、この動画の中でそれを考えてみたいと思います。博氏林Hamama City, Japan.今日の動画はイースター島から始まります。皆さんをイースター島へ案内します。イースター島の緯度、経度に注意してください。イースター島です。このイースター島の緯度経度はここに示しておきます。その半極点、つまり地球の反対側はこの緯度経度ということになります。この赤い数字がイースター島の半極点ということになります。次に皆さんをブッダの生まれ故郷とされているネパールのルンビニに案内します。場所が先に決まっていたということです。これがルンビニです。続いて、イスラム教の大聖地、メッカ・カーバへ皆さんを案内します。メッカ・カーバのキューブの中心に点を取りました。これがキューブです。で、ルンビニとキューブの間を線でつないでみます。右がルンビニです。左がメッカ・カーバです。ルンビニとメッカ・カーバです。先ほど皆さんにお見せしましたイースター島の半極点は
この赤い点です。その赤い点は、ルンビニとメッカをつなぐ新直線化にあります。新直線化にあります。で、その半極点を見てみます。イースター島の半極点です。その半極点は、ルンビニとカーバをつないだ、その新直線化にあります。そのエラーは、70数メートルです。70数メートルです。エラーゼロと見ます。注意深くご覧ください。これは偶然なのでしょうか？で、線を引くとき、少し技術が必要ですが、ルンビニと西回りにイースター島と線で繋いでみます。この赤い線がその線です。その線はカーバー神殿の真上を通ります。カーバー神殿でのエラーは10メートル以内です。地球が楕円球体であるため、先ほどの数字とはやや違いが出てきます。が、そのエラーはご覧になっての通りです。ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニです。イースター島から線を引いてみます。右の黄色い線がそれです。その線はルンビニのランドマークを正確に横切ります。もう一度やってみます。右から引いてきた黄色いラインに注意してください。この線はルンビニのランドマークを正確に横切ります。今度は反対側、メッカ、カーバからこのルンビニのランドマークに線を引いてみます。左から引いてみます。注意深くご覧ください。このルンビニのランドマークは東西南北を示していると言われていますけども、1.1 度ほどずれています。もう一度ご覧ください。左から線を引いてみます。メッカ、カーバから引いてきた線です。つまり、ルンビニのこのランドマークは、東はイースター島、西はメッカ、カーバを正確に示しているということになります。似たような例は数多くありますが、ルンビニに的を絞っていくつかの例を皆さんにご覧いただきます。フィルザバードです。直径が2キロもある巨大な遺跡です。現在は完全な廃墟となっていますが、道だけは遺跡と同じように長く残るものです。右の黄色いラインがルンビニから引いてきたラインです。このラインは向かって左側の道と一致します。つまり、このラインはルンビニの方向を示しているということになります。もう一度やってみます。この黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そして左半分のラインと重なります。次に皆さんをカザフスタンのチェッセイ遺跡に案内します。この遺跡は私がライン理論に基づいて発見した遺跡です。ここには何かがあるはずだということでこの遺跡を発見しました。チェッセイの遺跡です。このチェッセイに向かってルンビニから線を引いてみます。右下の黄色いラインがそのラインです。このラインは向かって左側のチェッセイの遺跡の道と
一致します。つまりこのラインは、道は、ルンビリの方向を示しているということになります。もう一度してみますから、注意深くご覧ください。この縦のラインは、キリマンジャロを示しています。それはともかくも、このチェッセイの遺跡には、重大な謎が隠されていました。ついでですが、この間に薄いラインが見えるのがわかるでしょうか。まっすぐ上行けば北極、右の方行けばマガオ、インシュ、そしてクロスポイントチャイナ、そして下へ行けばモヘンジョダロ、そして向かって左側の方に行けばギザ、エジプトということになります。もう一箇所、大変興味深いのが、UK のサン・アッバスのジャイアントです。皆さんをサン・アッバスのジャイアントへ案内します。この丘の斜面に、奇妙なこのような絵が描かれています。この中心部に注意してください。丘の上ですから線が途切れますが、黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そのラインは、このサン・アッバス・ジャイアントの、あれを、まっすぐに横切ります。つまり、サン・アッバス・ジャイアントの、あれは、正確に、ルンビニの方向を示しているということになります。結論ということになります。冒頭で話しましたことを繰り返します。林博士のライン理論は、偶然ではありえないことを証明しながら、それが偶然ではない、つまり何かの目的を持って人為的に作られたものであることを証明する理論ということになります。イスラム教の聖地、メッカ・カーバを例に挙げ、この動画の中でそれを考えてみました。メッカ・カーバのキューブです。大聖地です。そのメッカ・カーバのキューブは、ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニとイースター島とをつないだ、その真直線下にあります。メッカ・カーバでのエラーはゼロ。キューブからのエラーは10メートル以内です。また、半極点とのエラーも70数メートルです。地球規模で考えるなら、これはありえない偶然ということになります。ありえない偶然、つまり人為的にこのような場所、位置に配置されたということになります。これらの遺跡は明らかに人為的に計算され配置されています。それを証明するのが林博士のライン理論ということになります。ついでに言うならば、ルンビニについてですけども、このランドマークは、もともとこの場所にあったものと思われます。つまり、その後、その遺跡を利用して、現在のルンビニが決められたということになります。世界には、こういう、不可思議なラインが無数に走っています。そうしたラインを調べながら、つまり偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではない、つまり人為的に配置された。もちろん配置したのは人間ではなく、空を自由に飛ぶことができた人、すなわちエイリアンとことになりますが、それを証明していくのが林博士のライン理論ということになります。
こうした事実を見てですね、不思議だ、謎だ、不思議だ、謎だ、だけを繰り返していたのでは、謎はいつまで経っても解けないということです。その壁を破るのが、ライン理論ということになります。それとも、皆さんは、今まで通り、偶然だ、偶然だ、ただの偶然だ、偶然だ、偶然だ、ただの偶然に過ぎないと言って、こうした事実を見過ごしてしまいますか？後の判断は皆さん自身にお任せしたいと思います。サン・アッバスのこのジャイアントをしっかりと見てください。眩しいばかりのそれがここに描かれています。なぜか、なぜか、もう一度皆さん素直な心で考えてみてください。バイ。Hello, this is Julius Melilu and Hiroshihayashi, Japan. Mount Sinai in Mystery. Da Vinci knew it. シナイ山の謎。ダヴィンチはそれを知っていた。まあ、シナイ山がどこにあるかということは、ずっと長い間謎でした。で、まあ、現在シナイ山と言われているシナイ山は、シナイ山ではないというのが、まあ、一般的な見方です。で、ダヴィンチはしかしこのシナイ山をですね、岩窟の聖母の中で書いています。まあ、この山がそうである。まあ、それを精査していますと、上がダヴィンチの解体、下が実際のシナイ山の写真です。まあ、なぜこんな絵をダヴィンチが描けたかということも謎ですけども、まあ、実際にシナイ山はほぼこの山に特定されつつあります。まあ、そのビデオはこの後につなげておきます。まあ、ともかくも、どこにシナイ山があるか、謎なんですね。それについて、ジリスさんが、こんな仮説を立ててくださいました。まあ、このモナリザの背景の山は、右の、まあ、場所だというわけですね。で、あちこちの場所がですね、シナイ山の候補地として今まで挙げられてきました。で、これが岩窟の聖母ですけども、先ほど紹介しましたように一番上にその山が描かれています。ダヴィンチはその謎をですね、暗号として書き残したというわけです。まあ、それに対してミレリューさんからこんなメールが届きました。まあ、この山がですね、ダヴィンチの描いた絵に、に似てある。まあ、カタリーナ修道院はこの、シナイ山の、ふもとに、てか、作られているわけですね。もう、いわゆるモーゼの山ということになっているわけです。
ということです。まあ、ほぼ見解は一致していますが、上がダヴィンチの解体、下がシナイ山と言われている、現在シナイ山という名前がついている山です。が、しかし一方で、それから遥かってか、離れたアラビア半島の中に、こうしたまあシナイ山が見つかっているわけですね。で、私が調べた範囲では、この、あたりが最も信憑性の高い場所であると判断しました。そのことについては、続くビデオ、ゆっくりとご覧ください。ジリスさん、それからミリリスさん、どうもありがとうございました。シナイ山の謎はまだまだ続きそうですね。Thank you, and bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. Mystery of Gods, God's Lands, Kaaba and Japan. 神々の謎。神々の土地、カーバと日本。マウント、まあ日本ではシナイ山と言いますけど、マウントサイナイですね。がどこにあるか。カーバとは何なのか。そして日本とは何なのか。その答えを皆さんは証拠とともにこのビデオの中で知ることができます。どうかご覧ください。Thank you very much and bye for now. Hello, this is Ransuke Taka in Tokyo, Kamiya and Hiroshi Hayashi. Mystery of Kaaba, Mecca.Kaaba to Mount Sinai. カーバが示すシナイ山。ランスケンさんとからですね、このような、まあ、写真を送っていただきました。まあ、前回っていうか少し前に前方後円墳についてね、ビデオを作ったんですけど、それに対して、まあ、カーバのね、神殿の様子って言いますか、敷地がですね、前方後円墳に似ているというところから物語が始まったわけです。まあ、それに対して、さらに、東京の高さんからですね、さらに、まあ、追加的な資料を送っていただきました。これは現在のカーバですよね。そして、その中、まあ、これが まあ、なってますか、昔のというか、それ以前のカーバ神殿の様子だと思います。で、まあ、検証してみたんですけど、まあ、結果は同じですよね。カーバ神殿の形というのは、やはり、どこか前方後円墳に似ていると。だからといって、イコール同じとは言えませんけどもね。それに続くビデオ、これもビデオはまたこの後に繋げていきますが、ここで私はですね、別の角度からと言いますから、新しい発見をしたんです。それについてこれから話したいと思うんですけども、それが、ま、いや、シナイ山ですよね。モーゼが、まあ、作ったと言いますか、シナイ山ですね。要するに、旧約聖書に出てくるシナイ山はどこになるかということは問題なんですけども、このカーバ神殿をですね、まっすぐと、角をそれぞれは意味があるんだそうですけど、これまっすぐ行きますとね、ここへ来るんですよね。で、これがシナイ山、これはケイミヤさんが私に教えてくださったシナイ山の位置なんです。で、モーゼ山っていうのもあるんですよね。その左にあるのがモーゼ山です。そして、右にあるのがケイミヤさんが私に教えてくださったシナイ山なんですけども、ごく最近こんなビデオが発表されました。どうかご覧ください。Or next.Standing on the crest of a hill, the singular rock stands 50 feet tall and can easily be seen from a great distance. As the people complained once again, asking for water, the Lord heard their cries, and he commanded Moses to strike the rock. Then, water gushed out in abundance. The rock was split down the middle.From top to bottom by the hand of God. Erosion can be seen around the rock from millions of gallons of water flowing out into the nearby camp. He opened the rock and water flowed out.
The fissure is so large, one can walk through the split in the rock. The rocks below show clear signs of water erosion. And Moses built an altar and called its name, The Lord is my banner. Here in the encampment is a large square altar assembled with uncut stones and was built after the defeat of the Amalekites. Also in the encampment are the remains of these circular formations of stone used around the base of their tents. This is clear evidence of prior occupation at this site. で、この水が出る岩、水が出た岩のあたりが、先ほど言いました、ケイミヤさんが指摘してくださいました、シナイ山の近くなんですね。これは偶然の一致なんでしょうか？それとも、まあ、どういうことなんでしょう？ということで、カーバ神殿を調べていましたら、別の謎が解けたということになるわけですよね。で、まあ、この前方後円墳の形と、それからカーバ神殿の形が似てるということについてはですね、21分41秒からそのビデオが始まりますので、興味のある方はどうか見てください。それで、シナイ山についての謎のビデオをつなげます。Thank you. Bye. Hello. This is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Where is Mount Sinai or Sinai? Leonardo da Vinci knew it. Hiroshi Hayashi, Hanat, June the 7th, 2014. In Japanese, Shinai-san はどこにあるのか。まあ多くの考古学者の先生たちが懸命にそれを探しているわけですけども、まあ誰もそれが本当にどこにあるか知らないんですね。そんな中、ハーナットさんという方がですね、大変興味深いビデオを教えてくださいました。本当のシナイ山、聖書考古学というところが出している動画です。で、これがその動画なんですけども、まあ、これはなんて言いますか、本当のシナイ山はどこにあるかというテーマでですね、いろいろな学者がですね、ここだ、あそこだっていうふうに論じている、まあ、動画なんです。で、古文書を、なんて言いますか、元にですね、ここだ、あそこだと。まあ、そういう議論が続いているわけですね。で、シナイ半島にあるからシナイ山ということでもないみたいですね。で、まあ、あちこちで発掘をしながら、そしてそのモーゼがですね、住んでいた形跡を探しているわけです。で、特にポイントはモーゼが神に頼んで水を出してもらったところなんですね。で、まあ、それをまあ、このビデオの最後にまあ、その方が出てきて、こそその、水、この岩の間ですね、そこから水が湧いてきたというふうにして、まあ、ここがシナイ山だというふうに、まあ、この学者はそのように結論付けているわけです。しかし、本当のところ、シナイ山がどこにあるかわからないんですよね。しかし、まあ、しかしというわけではありませんけれども、最初のところにですね、この動画のところにですね、最初の冒頭の部分に、大変気になる写真が出てきました。で、その部分だけ、ちょっとだけ見ていただきますけれども、まあ、私はこれを見てギョッとしましたです。When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain. Moses and his people traveled to a mountain known in the scriptures by two names.今見ていただいた山なんですね。実はこの山を私はずっと探してたんですね。そして森本さんっていう方と一緒に1週間ほどでしたかね、毎日のように何百枚という写真をそのお互いにってか森本さんの方から送ってくださいまして、これじゃないかこれじゃないかって言っていた山がこの山らしいんですね。で、その山っていうのはこの山なんです。この山が世界のどこかにあるはずだということでですね、探したんですね。
で、あそこでもない、ここでもない。まあ、ひょっとしたら、オーストラリアのね、カタツジ渋滞じゃないかってことで、以前作ったビデオでは、そのように言いました。しかし、この、今冒頭に出てきた、この山がですね、上の山とそっくりなのを、まあ、ちょっと左右反転してみますと、形がそっくり。同じとは言いません。しかし、そっくりなのを、皆さんは、お気づきになると思います。まあ、百聞は一見にしかずと言いますか、見ていただければわかると思いますね。で、この山はどこの山かと言いますと、実は、この山なんですね。この山なんですね。なぜここにシナイ山が書いてあったか、マウントサイナイが書いてあったかということなんですね。まあ、これは、そうなんです。この絵を描いた人は、シナイ山を知っていたんですね。まあ、断言はできません。大変よく似ているというだけで、全く同じというわけじゃありません。これは、岩窟の聖母子ですね。では、今言ったその山はどこにあるかと言いますと、これから順に降りていきます。まあ、これ全体がシナイ半島ですけども、このシナイ半島のここに、モーゼ山っていうのがあるんですよね。まあ、ここをシナイ山という人もいますが、このモーゼ山が、大変よく似た山ということになるわけです。ただ山というのは見る角度によっても形をどんどん変えていきますから、同じ形、山を探すことはできませんでしたけども、一枚この写真を見つけました。モーゼ山、すなわちシナイ山のモーゼ山、この山なんですね。この山が先ほど見ていただいた、レオナルド・ダ・ヴィンチの描いた岩窟の聖母子の山とそっくりなんですね。まあ、同じとは言いません。そこはまだこれから検証しなくちゃいけないところですけども、まあ、ダ・ヴィンチが描いたとしたら、この山、ということになるのでしょうか。まさに、と言いますか。あとは、皆さん自身で比べてみてください。すなわち、レオナルド・ダ・ヴィンチは、500年も前に、すでに、シナイ山がどこにあるかを知っていて、それを、岩窟の聖母子の中に描き込んだということになります。どうもハーナットさんありがとうございました。大変なヒントになりました。またよろしくお願いいたします。バイ。Hello, this is K. Mia and Hiroshi Hayashi. Where is Sinai? Nazca and Line Theory. シナイはどこか。ナスカとライン理論。ケイミヤさんからですね、次のようなメールをいただきました。まあ、シナイ半島についてはですね、いろいろな説があるということです。どこかはっきりとわからないというわけですね。がしかし、ケイミヤさんはここだと思うと座標を教えてくださいました。そしてまたナスカにもその直線があるというふうにですね、そこで、シナイ山、シナイ山ですね、ケミヤさんによるシナイ山はどこかということを皆さんに知っていただけますが、いわゆる昨日作ったビデオとは少し離れています。ここだというわけですね。これはケミヤさんがいろんな本を読んで、ビデオを見られて、そして、まあ、ここだと特定なさったわけです。で、写真がないんですね。で、まあGoogle Earthの方で地上ビューで見ました。これがナスカです。そこで、市内からですね、ケイミヤさんがおっしゃった市内からナスカに向かって線を引いてみます。で、その直線が、まあ、この大西洋を横切ってですね、そしてナスカへやってくるわけです。で、あるんですね。この辺りは非常に左の、まあ、北東部にあるんですけども、非常に重要なラインが詰まっているところです。ここがライン、今、ケイミヤさんがおっしゃったラインですね。そして、もう一つやっています。よくご覧くださいね。ほんのわずかずれてるかなっていう印象を持ちましたですけども、何しろね、2000年の年月、2500年、もっとですか、3500年ですね、の年月は流れてますから、はい。で、じゃあ、ケイミヤさんの説を検証してみます。まず、シナイ半島ですね、から、カーバ、後に、まあ、カーバ森林が建てられる位置が決まってたと思いますね。149.54 で150度なんです。まあ、これは
ちょっと考えなくちゃならない角度ですね。それからシナイ半島とエルサレムですね、黄金のドームのある教会とつないでいますと360度という数字が出てくるんですね。まあかなり計算され尽くしされているということなんです。でも大きさをちょっと比較してみますとね、ギザとシナイというのはちょうど東京から京都ぐらいの距離だというふうに思っていただければいいんですよね。まあ京都よりは近いかなという感じです。で今度はギザとですねイーストポール、すなわちプレビヒアイーストポールラインをつないでいます。この赤い線なんですよね。そして今度はシナイとエルサレムとつないでいます。赤い線がギザとプレハビヒア、それからその先でイーストポール、それからブルーのラインが今言ったシナイ半島とエルサレムです。でこの間の角度がですね 88.3 なら、まあほぼ88度9度直角に近いということですね。で距離を測ってみますと、まあエラーが8キロぐらいあるんですかね、8キロ弱ありますけども、まあそんなもんでほとんど同じだということですね。ということで、ケイミヤさんからいただきました情報を吟味してみました。 Thank you very much Mr. ケイミヤさん、See you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Taka Tokyo, Japan. The mountain where Moses Leave Mount Sinai. 皆さんこんにちは。タカさんからこのようなメールをいただきました。で、813号を見てくださったそうです。ありがとうございました。ということになりますと、八ヶ岳とね、まあ、つながるというわけですね。確かにそういう事実が出てきました。まあ、このようなタカさんご指摘の事実もあるわけですね。で大切なことはですね、こうした事実をすぐですね宗教と結びつけ、その先でカルトに結びつけることは正しくないということですね。事実は事実、宗教は宗教として分けるべきですね。そしてタカさんが、まあ、大好きな曲だそうです。栄光への脱出というのは、まあ、タカさん大好きみたいですね。時々ぜひ聴いたらいいというふうに勧めてくださいます。実は私も大好きでした。 This land is mine God gave this land to me. 今でも空で歌います。学生時代によく歌いました。 So take my handAnd walk this land with me. いい曲ですね。タカさんどうもありがとうございました。今日は旧約聖書をですね、なんて言いますか、宗教のための聖書としてではなくて、その中にどんな事実が含まれているか、それを知るために皆さんと一緒に読んでみたいと思います。よろしくお願いします。Thank you.
Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hayashi Tetsuya, Makote, Kemiya, Ransuke, Japan. Mystery of Two Mounds in Japan. なぜ前方後円墳なのか。事実の積み重ねてますか、発見はですね、考古学ではありません。事実をどう織り上げ、その中からどうロジカルな理論を引き出していくかが考古学です。一つの例として今日は前方後円墳について考えてみたいと思います。少し前、林哲也さんがですね、前方後円墳はアフランマスターが持っている真剣の象徴である丸岩と似ているということを話してくださいました。また、マコテさんはですね、同じような、まあ、真剣を表す、紋章がですね、世界中で見つかっていると。これは彫漆塚古墳です。甲府です。縄文銀座と言われた甲府の中心地にあります。これがアフラマズダーが持っている真剣の象徴ですね。今、アフラマズダーがその真剣の象徴をどこかの王に渡そうとしているところですね。丸岩に羽のようなものがついています。これはシンボライズされたゾラスター教のマークですけども、やはり丸岩に羽がついています。そして上空から彫漆塚古墳を見ますと、丸岩に下に四角がついています。ですから日本ではこれを前方後円墳と呼んでいます。日本だけで見つかっているんですね。これらの類似性をどう考えたらいいかですけども、まあ、懐疑的な人たちはただ単なる偶然と言って片付けます。本当にそうでしょうか。では、まずそのことを説明する前に、皆さんにいくつかの事実をお見せします。これはアフラマザーですね。で、今、真剣を渡しています。丸岩に右下に紐がついていることに注意してください。これもそうです。丸岩に右下に紐がついていますね。これははっきりしています。一番右にいるのがアフラマザーですね。左がミトラです。そして丸岩をつけた紐を今渡していますね。このように、まあ、真剣の象徴になっているわけです。これが日本にもあるわけですね。しめ縄です。これはランスケさんという方が指摘してくださいました。しめ縄はまさしく丸岩に紐がついていると。アフラマズダーが渡している真剣の象徴、神の権利ですね。にそっくりであると。その通りなんですね。で、こうして並べてみますと、まあ、これは日本の締め飾りですね。似ているというよりも同じですよね。コンセプトは。ここが重要なんです。これが事実なんですよね。で、こうした事実が分かってきたら、それを積み重ねていくわけです。が、それだけでは考古学ではありませんね。これはマヤ・アステカ。マヤ・アステカにも同じものがあります。ここに丸岩がついて紐がついている。丸岩がついて紐がついている。丸岩がついて紐がついている。ということを丸岩ですね。で、まあ、どうしてマヤ・アステカでも同じような丸岩に紐をつけたものを真剣の象徴として使っているかですよね。まあ、このように丸岩に、紐がついている。これを偶然の一致というのか、そうでないのか、が、まあ、懐疑派の人は偶然だ、偶然だという言葉をよく使いますね。で、もう一度並べ直してみますと、こういうふうに丸岩に、まあ、紐がついていると。まあ、これが事実なんですよね。こうした事実。これをどう組み上げて、立てていくかですよね。まあ、基本的なコンセプトは同じなんです。丸岩にこうした羽用のものがついているわけです。で、これはエジプトのアンクもそうなんですよね。で、アンク十字って言うんですけども、ここに丸岩がついて、下に棒がついていると。丸岩について、棒がついていると。形がやや違うじゃないかというふうにおっしゃる方もいらっしゃると思いますけど、ちょっとお待ちくださいね。ここにアンク十字があります。ここにアンク十字があります。やっぱり、なんて言いますか、王の象徴。神権ですね。神の権利の象徴なんです。丸岩に、そして下に、こう、ついてるわけですね。で、コンセプトは同じなんですよね。で、これをもう一度並べ直してみますと、エジプトのその文様の中心に、実は羽のついた鳥がいるわけですね。鳥人間って言いますかね。その下にアンク十字があるということなんです。まあ、これも偶然の一致なのかということになるんですけどもね。まあ、とにかく偶然ということを、否定派の人はおっしゃいますね。で、これはゾラスターですけども、鳥なんです。
基本的には鳥の形なんですね。これもアステカ、マヤアステカでも、ま、輪を持っているの分かりますか？真ん中に。やっぱり鳥なんですね。これも偶然の一致なんでしょうか？そしてエジプトもアンク十字 を象徴する、ま、も中心に鳥の文様が飾ってあります。もちろん日本にも鳥の、鳥人間と言いますかね、いるわけですね。これはカルラ像で、それは世界、アジア、東南アジア一般にこれが、カルラ像が広がっています。ガルーダと言います。じゃあ日本はどうかということですけども、実はこれがですね、ギザ高原で最近見つかりました。スーパーエイリアンということで前回紹介させていただきましたが、これがですね、井戸尻で、まあ、考古館に飾ってある、スーパーエイリアンの顔ですね、ハート型の顔をしていますね。どなたかこれET の映画に出てくる ET にそっくりだっていうふうに書いてくださいましたけども、大きな目。それから作り方のコンセプトもよく似てますね。二重目になってて。で、私は右の方はですね、ごめんなさい。右の方はマスクじゃないかと思います。左の方はマスクをかぶってないスーパーエイリアンだと思います。この細い首、大きな目が特徴ですね。これだって、このほど細い首でしたら、この地上へは降りて来られないはずですよね。重力に耐えられません。それから大きな目ということは暗い闇の世界というかね、宇宙のような暗いところに住んでいる知的生物ということになります。もう一体こういったその似たようなものが、見つかって、やはりこの、その近くで見つかってますけども、やや作りが荒いかなという感じがいたします。そしてこう並べてみますと、それぞれの、まあ、作り方のコンセプトが同じということになるわけですね。もうこれも偶然ということになるのでしょうか。しかしこれらの事実を積み重ねていくとですね、例えばこれはシュメールの、残ってる人形なんですけども、クレイフィギュアなんですけども、ちょっとどこかおかしいんですよね。目が大きくて、それも不自然なほどに大きいわけです。並べてみると、まあ、なんて言いますか、どういうその位置にあるか、位置関係になることがわかるわけですね。私はこれは、下の二つはですね、上のスーパーエリアの被っている、まあ、人間にね、似せた、いわゆる宇宙服だというふうに判断しています。この人もですね、よく見ると、顔が全体にハート型になっているのわかりますね。ってことは、これはまあ、なってますか、スーパーエイリアンは地上に降りてくることは滅多になかったんじゃないかと思うんです。ですから、人間の顔をした、いわゆる宇宙服を着て、まあ、地上にいたんじゃないのかなって、これは私の推測です。で、こういうふうに並べてみますと、まあ、真ん中が、スーパーエイリアンのマスクをかけてないということになるわけですね。で、この、まあ、エイリアン像、はですね、もちろんグレーともタイプは違うんですよね。目がつり上がってませんし。ってことになるわけですね。まあ先ほど言いましたように、これほど細い首ですと、地上では、首を支えることはできませんね。重力が、大きすぎますから。ね。ですから、これは誰かって言われれば、いわゆる地上に降りてこないエイリアンってことになるわけです。いわゆる宇宙にいるエイリアンってことになるわけですね。じゃあ、この男は誰かですけども、まあ、順に追っかけていくとわかるんですよね。そこで日本のエイリアン、すなわち、これが井戸尻の考古館に飾ってある土器ということになっています。全く意味が分かってないんじゃないかと思います。これは甲府の、県立考古博物館にありますが、線から下は復元図だそうですから、全然当てになりませんから気をつけてくださいね。こんな細い足のはずがありませんので、ただ他の部分を見てください。ポコンポコンと出てるこの部分同じですね。そして丸い輪がある。まあ、要するに同じだって、コンセプトが同じだってことわかりますね。実は一番右にいるのがアフラマズダーで、一番左にいるのがミトラなんですね。で、アフラマズダーが今、神剣の輪のついた、まあ、輪がついたというか、飾りのついた、短冊のついた輪を渡してますね。そして皆同じように神を象徴するのを頭の後ろにつけていることに注目してください。この丸い輪が神剣を表す輪なんですね。先ほど紹介してきました。で、これも同じ絵が残ってるんですね。アフラマズダーが、ダリウス王に、神剣を渡す、神剣を象徴する輪、いわゆる短冊付きの輪を渡しているわけです。で、ダリウス王がそれを受け取ってるわけですよね。この丸い輪と紐。で、これがですね、アフラマズダー、いわゆるゾラスター教のシンボル
的になっているわけですけども、丸い輪を持ってますね。丸い輪が神の象徴であるというわけです。そして同じように大きな丸い輪があって、そしてそこのその下には鳥の羽がついているわけです。まあ、鳥の羽のようなものと言った方がいいのでよろしいんでしょうか。さあ、もう一度こちらを見てくださいね。ここが重要ですから。そしてこの二つを比べてみてください。そして、アフラマズダですね。こうして丸いのがポコンポコンとついていること。これ、どういうことから左の二つのポコンポコンはですね、髪の毛というふうに判断しました。そして丸い輪がついてますね。そして、みんなその真剣を表す象徴的なものを頭の後ろにつけてましたね。ですから、アフラマズダも私は後ろにつけていると思います。この丸い輪、そしてこの丸い輪に、羽のようなものがついたものが、輪。これが、王を表す真剣ということになるわけです。真剣を表す、なんて言いますかね、象徴的なアイテムということになるわけですね。そしてみんな丸い輪を持っていると。そしてこれが、アフラマズダですね。で、アフラマズダ。もう一度ここ見てくださいね。要するにというか、この丸い輪に三角用のものがついている、四角用のもの、四角じゃなくて三角ですね。で、これは甲府ジャパンです。長野ジャパンです。まあ、先ほど言いましたね、左の腰から下は、これは復元図だそうですから、当てになりません。ですから、頭の後ろにこういった短冊用のものを私はつけていたというふうに判断しています。まあ、布です。布か何かわかりませんけどね。この、アフラマズダ頭の後ろにつけてるのわかりますか？ということは、この付け根のところに丸い輪があるということになるんですね。そして、これが、右が井戸尻考古館で、見つかった土器ですね。で、ただ頭の部分がないわけですよね。こうしますと。で、まあ、他にも井戸尻にはこうした、同じよう、てか土器がありますが、この土器なんかもよく見ていただくとわかりますが、ここにポコンポコンとしたものついてますね。これも比較してみるとわかりますけども、これはまさしくアフラマズダの髪の毛を象徴したものだということがわかります。そして、それだけではありませんよ。他の考古館ではこの付箋をですね、雨というふうに説明してますが、雨なんかじゃないんですよ。この線を、この形、線をもう比較してみて分かっていただけると思いますけども、こうした、なんて言いますか、はっきり言えばエイリアンの衣服を模して書いてあるわけです。こういうのを雨と言うんだそうですね。で、この同じところに、この逆さまに、土器が飾ってあります。これを、井戸尻では、なんだったかな、香炉滝とか、香炉滝というふうに説明してますが、香炉滝を作るためにわざわざこんなものは作りませんよ。皆さん常識で考えてくださいよ。ね、香炉滝。香炉を炊くためだけのためにこんなものは作りません。まあ、要するにこれを逆さまにしてくっつけてみますと、ぴったりとこう重なるんですね。そして、これはまさしくスーパーエイリアンを表しているということになるわけです。なあち、幸福、井戸尻にはスーパーエイリアンがやってきたということになってくるんです。そうして、こうして事実を積み重ねて、事実を折っていきます。ウィーブしていきます。なお、これは中が空洞ですから、宇宙服と考えられます。また、スーパーエイリアンの帽子を真似して、アフラマザーが同じような帽子をかぶったというふうにも考えられるわけですね。そして、スーパーエイリアンです。で、私の、まあ、ここまでの理論ですけども、スーパーエイリアンがいた。これは、宇宙にいたと思います。いると思います。ということは、地上に降りてこない。でも、アフラマズダは地上に降りてきてますね、明らかに。馬に乗ってますからね。そして、その下からゾラスター教が生まれ、ザラスストラが、まあ、教祖となったわけであります。その下、そして、その同じ、そのスーパーエイリアンは幸福にもやってきたし、シュメールの文化もシュメール、いわゆるメソポタミア文明の基礎を築いたというふうに考えられます。そして、その下からミトラが生まれ、そして、ゼウス、モーゼ。まあ、同じ、ミケランジョロは同じ人物だというふうに解釈してたみたいですね。そして、ミトラ教からギリシャ神話が生まれ、そして、モーゼからは、ちょっとこれ流れが途切れますけども、キリストが生まれるわけです。そしてその両側にレプタリアン。この両、レプタリアンは同じですよね。顔を比較してみてください。ということで、まあ、こういったその勢力
図があったわけですね。そして、まあ、レプタリアン側の方が、いわゆるその、まあ、押される形で、一線から退くわけですね。あ、それで、まあ、仲良くなったというわけではありませんよ。まあ、まあ、その話はまた別のところにいたします。こうして、もう一度繰り返しますと、このアフラマズダーが渡しているこの神権の象徴が、すなわち、まあ、ゾラスター教の指紋書になり、それを空から見る、その形を空から見ることができる人、できた人がですね、日本の古墳の形を決めたということになるんです。そして、まあ、繰り返しになりますけども、その神権を表す象徴は世界中で見つかっているということなんですね。まさしく、まず、目的は全部同じですからね。王の象徴ですからね。神、王の象徴がこれだった。その象徴点には、当然スーパーエイリアンがいたということになります。そしてその一派が、日本ランドの甲府にやってきたと。その証拠が甲府の井戸尻に残っているということになります。さあ、もう一、最後にもう一度この古墳を見てください。これは後の人が勝手にお墓として利用しただけなんですね。骨があったから、これは、墓であるというのはあまりにも単純な発想ですね。後の人が墓に利用しただけなんです。そしてよくよく、比べてみますと、まあ、こういう形をしている、作り出しもある、くびれもあるというわけですけども、なんのことはない、ゾラスタ教の、紋章にだってね、作り出しはあるんですよね。まあ、片方だけですけども、こういうふうにある。ですから、一致していくわけであります。まあ、もう一度繰り返しますと、まあ、このようにして、日本の古墳の形は決まった林哲也さんが、おっしゃってますように。まあ、実は私も気がついていたんですけどもね。ごめんなさいね、林さん。ということで、前方後円墳の原型はですね、実はゾラスター教の、神権を表す、シンボルマークの、に、から、できたということです。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye!